ストップのやつがストップ入んないんだよな。近くまで行かないと、なんかちょっと煽ってやると燃費悪くなるのか、ピット入ってくれるんだけど。まずピット1位に近くまで行けるぐらいの能力がないといけないんだけど、それかつピット入らずに燃料が持つっていう。厳しいんだけど条件が。何速だ、3かな。4だったし、
臭かった。
ち切れてない。6に入れちゃうかな。
電流も厳しい。さないようにし、電気を持たないぞこれ。回転数あんま上げると燃料がどんどん減っていっちゃう。程度でキープしていないと、整理してキープしないと、やばい、ちょっと汗すぎた。
っと知らない。でも、もうずっといらんとや。じゃあ、あと普通に走っても大丈夫や。なんだかいろいろ車試したけど結局デフォの状態のポルシェで勝てたし、なんだったんだあの苦労は。